豊津村は、かつて、千葉県安房郡に存在した村。現在の立山市の中部に位置している。1914年に、立山町と合併して廃止された。現在の立山市では地域を10地区に分けており、そのうちの一つ、立山地区の西側が、旧豊津村域にあたる。現代の町名では、東から、沼、宮城、笠名、大賀にあたる。 沼地区の沖合にあった高野島や大賀地区の沖合にあった沖ノ島は、島村ではなく立山城の所属であった。豊津は明治時代に村が編成された際に新たに命名された随称地名である。現在は市の運営する豊津ホールや豊津橋などに名を残す。沼という地名は、 小宅地が広がっていたことが由来とされる。沼地区の内陸丘陵部には、大地山洞窟遺跡など縄文時代から古墳時代にかけての遺跡がある。方言物語において、源義朝のもとに派生参じた武士として上がる。沼の大落太氏は、沼村の武士と考えられている。1九9七年、暗号国主元親本によって、沼地区に総人院が創建された。江戸時代、 沼村は内陸の農業集落と沿岸の漁業集落に分かれており、漁業集落を柏崎村と呼んでいた。その後、柏崎は柏崎浦として分立した。暗望雰域の町村製止工事の町村一。 北条町に、立山町3、豊津村4、西三崎村5、富崎村6、長尾村7、豊房村8、神戸村9、立野村10、九十村11、稲、津村、平群、21、奈義原村、後名古町、22、船形村23、八塚村24、富浦村25、岩江村26、勝山村27、安田村28、佐久間村29、 ヘグリ村30、タキタ村31、一、国府村、朝日ヒ郡四41、白浜村42、二、七浦村43、三、朝日村、のちちくら町、44、四、ンタ村45、五、千歳村46、六、豊田村47、七、丸村48、北三原村49、南三原村50、和田村51、恵美村、長佐六61、 太見村62、大仙村63、吉尾村64、雪村、のちす村65、田原村66、鴨川町67、そろ村68、西条村69、東条村70、天津村71、港村、のち港町、現在の行政区画赤、立山しもも、鴨川市紫、 南房総市代々、巨南町1878年に、軍区町村編成法が施行された際、沼村、柏崎村、宮城村が連合し、大賀村、笠明村は、賀村ほかに村と連合した。1884年に、古町役場の管轄変更が行われた際に、後に、豊津村となる領域が一つの連合となった。1889年、 町村制の施行により沼村、柏崎裏、宮城村、笠名村、大賀村が合併し、豊津村となった。豊津という村名は新たに選定されたもので、この村が鏡景保に面子船舶が出入りする港であり、将来この港が発展することを願ったものである。村域は5つの大技に分けられた。豊津村は発足当初より、立山町と町村組合を組織して、 自治を行っていたが、1914年に立山町と合併し、新たに立山町が発足した。なお、1923年には関東大震災に伴い、沼から大賀にかけての海岸が隆起した。この隆起を利用して、埋め立てが行われ、海軍立山飛行場が置かれた。この埋め立て地には、第二次世界大戦後に不死身という大技が命名されている。 豊洲村域では漁業と農業が伝統的な生業であった。明治時代、宮城地区出身の海老原久五郎は、上ず大堀村で海苔の養殖技術を学び、宮城、笠名、大賀地区に海苔養殖を広げた。宮城海苔の名で特産品となったが、関東大震災による海底流起によって養殖は不可能となった。ありがとうございます。